乱論破で黒になった姿が見たいキャラ。に対するみんなの反応集です。それではどうぞ。黒になった姿見たいキャラっている？個人的にはトガミ、そうだ、アンジーが見てみたい。そうだ黒は日向が曇りそう。2-1でクズ優がカッとなってやっちゃったパターンの黒、このケースで生き残るペコーみたい。キリギリさんとか西原くん探偵が人を殺すとどんなお仕置きが来るのか気になる。ミオダか夢のとか才能的にお仕置きは生えそうだけど人格的に黒にはならなさそうだからこそ見てみたい。やっぱり前園さんかな。黒ソーダは V34 章みたいに何らかの原因で犯行時の記憶がないってパターンであってほしい。ゴンタみたいに覚悟決める度量もなさそうだし、最後まで俺じゃねえ知らねえってわめいて日向たちを曇らせてほしい。絶対お仕置き直前に、なあ、なあ。助けてくれよ、無理ならせめて思い出させてくれって。いやだ、知らねえ、俺じゃねえ、死にたくねえ、死にたくねえよ何も知らねえのに。みたいな命乞いフェーズ入るやつじゃん個人的にはすごく見たい。この後にひどいお仕置きされてほしい。間違いなく狛江田は絡んでるだろうな。己狛江田。2のクライマックス推理でソーダが黒になってる偽画像式。これの右下か、遠目だと違和感ないよね、気づいた時感心した。上で言われてる記憶喪失で黒の自覚がないみたいな取り乱し方だな。あ、確かに、顔の半分が黒い、影だろうけど、のもそれっぽく見えるな。涙目で汗だらだらなのもいい。しこい。お仕置きの後とんでもなく空気悪くなりそう。ソニアさんが複雑な顔で涙を流しているとなおいい。記憶喪失ソーダも美味しいんだけど、殺した自覚ある上で醜く生き残ろうとして命乞いするソーダとかも見たい。お仕置きどんな感じなんだろうか。生きたまま解体されるとか？死にはしないけど死ぬほど痛い感じに、そうして散々痛めつけられて中途半端に解体されたところでぐしゃっとされるとか。あとは無印五章みたいにひたすら恐怖感煽るやつとか。まあ正直どんなお仕置きになろうといい表情見せてくれるのはわかる。ソニアさん、王女という高貴な立場の人が殺したり殺されたりするのは特に絶望感ありそう。正直本編プレイ中はずっとこの感覚でどっかで黒になるんだろって思ってました。すみません。祖国に帰らなければならないから、祖国がどうなっているかわからないから、仮に犯行に及ぶなら理由はこんな感じかな。そして都合がいいという理由で殺されるソーダ、これ無印一章だな。ビビったソーダがレンチ振り回して誤って殺しちゃう展開とかありそう。これただの無印一章だな。むしろソニアさんが誰か殺した状態で、それに気づいたソーダくんが偽装工作してソニアさん生かそうとするとか、そういうのも見たかった気もする。無印四章の逆パターンというか、裁判後の展開どうなるんだろこれ。この展開だとソーダくん発狂しそう。苗木黒はちょっと見たい。苗木くんが黒になる経緯を見たい。自分は朝比奈さん黒見てみたいな。無印四章でのあの熱量を一人の相手に向けたようなドロドロの殺意から来る事件を作ってほしい。内なる声の気まぐれで人格消されて人殺しさせられるキーボは尊厳破壊すぎて興奮する。可能なら処刑直前に人格戻ってほしい。アンジー黒はどんな感じか想像つかないな。アンジーを黒でやるなら、事前に生徒会メンバー洗脳を完璧にして黒がアンジーなのは確定してるけど、生徒会メンバーが投票を別の一人に集中させるから多数決では勝てないって展開を見たい。アンジー様を外に出すためなら命すら投げ出せる敬虔な殉教徒の鏡。才能フル発揮した詐欺師黒を信頼集まった中盤で見たい。夢野さんが殺人を犯した現場を偶然目撃しちゃってお仕置きさせないために現場を工作しまくる天子だけど、実は被害者はまだ生きてて結果的にとどめを刺した天子が黒としてお仕置きされるって展開は見てみたい。これすごく好き。裁判の前半では茶柱が夢野をかばうんだけど、まだ自分が真犯人と気づいていない。後半で真相が明らかになりつつある時は夢野が茶柱をかばうんだよね。お仕置き後は地獄みたいな空気になってそう。ヌアーは間違いなく孤立する。トガミは悪のカリスマっぽくかっこよく散るのも、プライドがボロボロになって散るのもどっちもいいな。公式の没お仕置きだと前者の場合でもお仕置きでズタボロにされるのが弾丸論破らしいなって思う。え、絶望病で発狂してつみきちゃんを殺した挙句、目撃者の西園寺ちゃんも殺すミオダちゃんみたいな。その裁判でショーダウン仕掛けてきて殺人鬼の顔でデスボイス発したりしてほしい。2章後の石丸黒はなかなか辛そう。小泉さん黒で信念持って才能磨いてきた写真を証拠偽造に使っちゃうのを見たい。小泉とかソーダは多分衝動的なもので計画とかないんだろうな。
顔真っ青にして何があったかわからなくて、でも死にたくないから偽装工作する感じ。その偽装工作のせいでバレるとなおいいと思う。上で言われてる偽造写真とか絶対撮るとき手が震えてるんだけど、超高校級だから完璧なものが撮れちゃう感じ。談論人狼とか普通にゲームとして楽しかったけど、キャラカードと役職カードがバラバラだから妄想旅ってよかったな。石丸とか三尾田とかチータンとか絶対に黒にならなさそうなキャラの黒展開は見てみたい。石丸はすぐ自白しそうだけど、二代が黒になった場合も気になる。相手の石尾くんで、できる限りあがくんだろうか。でも本質が優しいというかマネージャーだから、どうしても皆を見捨てるビジョンが浮かばん。でも覇王の石尾くんであがいてほしい思いもあるんだよなぁ。そもそも普通に迷宮入りしそうな感じある。桜ちゃんとかは全く想像できないな。なんだかんだ作中で殺人描写ないジェノサイダーのガチ殺人パターンはちょっと気になる。超高校級の殺人鬼が作った芸術的な犯行現場みてぇ。裁判では深川っていう隠れ蓑がいるの強いね。戸紙にいろいろかかってるな。日向黒がみたいな、絶望病でカムクラって裁判で日向に戻ったり。殺した時の記憶なさそう。しかも殺す時のトリックがめちゃくちゃに難解で、難易度とかもかなりヤバいやつで。何言ってるんだよ。俺にこんなことできるはずないだろ。確かにその通りではあるんだけど、タイミング的に考えて日向しかいないみたいな。裁判終了後にカムクラ出てきそうだな。いつも通り狛江だななみ日向中心で推理していって、日向しか犯行できない立場だというところまで行って、もちろんやった覚えがないから本気で混乱する日向いいな。